皆さんこんにちは、サイバモエです。一本の動画を公開した後泊まっていた三重県いなべ市の火葬場を久しぶりに見ていこうと思います。今回はいわゆる三枚ではなく名実ともに市営の火葬場である北西斎場を訪ねます。訪問前にですね、面白い情報が見つかりましたので、そちらの共有からしたいと思います。いなべ市は三枚が数えきれないほどあるのですが、実態としてはほとんどの火葬が北西斎場で行われています。一方で集落管理の三枚を利用することも想定していて、その場合に助成金が市から出る制度があるのです。はい、こちらが助成金の申請書の様式になります。下の方を見ていきますと、お隣の東院町菜園を利用した場合のほか、いなべ市内の他の火葬場、つまり3枚を利用した時に記入できる欄があります。これを見て私思いつきました。助成対象となる火葬場を市役所はリスト化しているだろうから、市役所に尋ねれば市内の3枚を全て知ることができるのではないかと。ということで、何年か前に市役所に電話をかけて尋ねてみました。回答は残念なものでして、集落管理の火葬場は市も把握しきれていないので、どこが対象とかそういったリストはないとのことでした。果たしてそれで適切に助成金を支給できているのでしょうか。疑問が余計に増えました。いなべ市ではこのような助成金を出しつつ、一方では集落管理の火葬場の解体撤去にも補助金を出す制度があるようです。魔の手が忍び寄っています。はい、ちょっと謎めいた助成金の話はここまでにして、北西斎場を見ていきましょう。まず第一印象ですが、新しいということです。周辺は3枚だらけですので、これだけしっかりした作りの建物であることを知り驚きました。門柱の裏側を見るとはっきり読めないところもありますが、大正17年とか書いてあります。北西斎場のルーツがその頃まで遡れるとの仮説も立てられますが、全部判読できないので検証がそれ以上進められません。六地蔵も新しく、三枚が進化したのではなく新しく作られたと考えた方が正解に近いかもしれません。敷地の北側には駐車場があります。門から見た時にはよくわからなかったのですが、火葬塔は奥の建物、こちらのアングルで見た時には左に見える建物のようです。排気塔をズームアップしてみました。望遠が効くレンズに変えてさらにズームアップしてみました。火葬塔自体は全体から見るとかなり小さいのかもしれません。正門から見て手前にあった立派な建物と火葬塔は作られた時期が違うのかもしれません。いつものように国土地理院の写真で確認してみましょう。1982年撮影の写真がありました。これを見ますと現在の火葬塔と似た形の建物が建っておりますが、手前の立派な建物は存在しません。段階を経て現在の立派な施設に変遷していったのではないかと推測しています。今回はいなべ市北西斎場探訪のご報告と合わせて、3枚が多い自治体の火葬場に関する助成金・補助金のお話でした。いなべ市シリーズはまだまだ続きます。本日もご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録がまだお済みでない方はぜひよろしくお願いします。それではさようなら。